皆さんおはこんばんにちは、ヒトポンです。あいだよ。今回はこのゲーム、ガンファイアリボーンをやっていくよ。協力プレイの FPS ゲームって感じかな。ちなみにかなり久しぶりのプレイ、しかも今まで一度もクリアしていないっていうね。というわけで今回は5つ目のボスを倒すのを目的としてやっていこうか。こんな感じで使う武器を決めながら進んでいくのね。そう、武器はいろいろあるんだけど、キャラごとにスキルもあるから後で説明していこう。キャラクターはレベルが上がると使える幅が広がるんだけどね、まだ2体しかいないから許して。また後で新しいキャラが増えたらそれもやってみたいわね。今のところ5体ぐらいキャラがいるからね、いろいろ見せれたらいいなって感じで。さて、それじゃ進んでいきましょう。さあ、ここからがスタートです。一応初期武器として弾数無限の武器を持ってるけど、さっき選んだ武器や、そのうち落ちる武器を使った方がダメージが高いからね、積極的に拾っていこう。ちなみに今投げた紫っぽい弾は、E のスキルで飛ばせる弾だね。投げつけた後に爆発してダメージを与えるんだけど、それに加えて当たった敵の時間を一定時間止めるって効果もあるからなかなか強い。そしてもう一つ、急で投げれる緑の弾だけど、これは爆弾だね。直接的な爆発ダメージはあまりないけど、相手を毒状態にするから持続的なダメージはまああるかなって感じ。そしてこの紫のポータルは方向への扉、中に入ると敵がいたりトラップがあったりするけど、それらを突破すると報酬がもらえるから行けるだけ行ってみるよ。相手の時間が止まる演出こんな感じなのね。鎖で絡まってる感じ。気をつけるべきなのは中ボスやボスには効果時間が少ないってところかな。ずっと固まると思っててやられちゃうなんてことにはならないようにね。そして今使ってるこのビームの武器、敵を自動的に追尾してくれるからかなり楽。私たちみたいに敵を狙うのが苦手な人たちには相性いいわね。まあその代わりダメージは低いが仕方ない。あとこの手のゲームにはある頭を狙うと追加ダメージってのもこの武器にはないからな。そしてこのスクロールを取ると今回の挑戦限定の強化ができるよ。効果はいろいろあるけど、これはシールドの回復中に武器ダメージが増えるってやつだね。シールドは左下にある青色の線のことね。シールドだけは自動回復するから意外と便利。そしてどうやら味方はEスクロールを入手したみたいだね。攻撃力が上がるのと防御が上がるのが一定周期で切り替わるスクロールだ。さて、スクロールと違った強化アイテムが来たね。これは使うキャラごとに違って、このキャラの場合は、毒の弾関連や、紫の技関連の強化が主かな。今選んだのは E のエネルギーオーブを2回まで連続で撃てるようになるって強化かな。純粋に相手の動きを止める時間が倍になるってことだものね。ショットガンを手に入れたけど、撃つ場所遠すぎない。前に行くの怖いんだよね。意外とこのゲームすぐめちゃくちゃダメージ食らっちゃうから。あ、このカエルはペドラーといって、いろんなものを撃ってくれるよ。スクロールも撃ってくれるのね。ただこれはちょっと扱いが難しそうだから買うのはやめておこうかな。敵も増えてきてわちゃわちゃしてきたわね。こっちも3人いるからね、かなり派手だな。そしてこいつは職人、今持ってる武器を強化してくれると、強化するたびに必要な金が増えるからそこは注意かな。さて、これで最初のボス戦だね。最初のボス戦はあんまり苦戦した覚えがないからね、サクサクっとやっていっちゃおう。ここはボス前の休憩地点みたいなものかな。ショップと強化ができるのね。弾薬がない時とかはショップを使うといいかな。意外と弾薬がないってのは珍しいかもしれないけど。普通の敵とかからもかなり落ちるからね。さて、準備はできた。というわけで先に進んでいきましょう。わお、すごい大きい敵ね。本当に倒せるのかしら。うん、なんだこいつ、俺の知ってるボスじゃないな。俺が知ってるのはもっとこう、小さめだった気がするんだが、かなり前の話だから新しいボスでも追加されたのかな。まずはビーム攻撃、いい感じに避けれたけど、当たったらヤバそうね。ああ、なるほど、こんな感じで岩を盾にすれば防げるのね。そして弱点は頭じゃなくて胸のコアみたいなやつっぽいな。そっちをちゃんと狙っていこう。今エネルギーオーブを使ったけど一瞬で解除されたわね。さすがボスって感じ、全然効かないね。いて、地面から岩が生えてくる攻撃か。一気にシールドが削れちゃったわよ。わ、あぶね。スクロールで一回体力を 1% 残して耐えるってのがなければ即死だったぞ今の攻撃。毒は、効いてないなこや。何回岩が降ってきてるわよ。岩の攻撃に加えてビーム、ゴーレムに攻撃する暇がなかなかできないな。岩が飛んできてたけど壁があって防げたわね。言って、岩の攻撃もバカにならないほど痛いぞ。倒れちゃった。
蘇生してもらえればそれでいいけど、一回だけなら自力で復活できるみたいだね。さて、複数人で戦ってる聖火ゴーレムの体力がめちゃくちゃ高い気がするけど。ちょうど岩が更新されるタイミングで隙ができたわね。無事に蘇生できたわ。とりあえず毒の爆弾を投げてはいるけど、効いてないかこれ。岩がリセットされるわね。これリセット時の岩の爆発でも死にそうだから怖いよな。うわ、ロケットパンチ。そんなこともできるのね。全体的に攻撃範囲が広いから恐ろしいわ。そして撃破。やっぱり初めて戦った相手だったな。初撃破の報酬がもらえた。報酬なんてあるのね。報酬をもらえると、その後からは通常時でもランダムで落ちるようになるからね。報酬をもらえるだけもらっておきたい感じはする。さて、ボス報酬、まずは一つ目。そしてゴーレム撃破ボーナスのやつ。なかなか強いわね。一つ目がダッシュした後が強くなって、二つ目がメインスキルが2回使えるようになって、クールダウンが減るって感じね。強い。さて、準備もできたし次のステージに行きましょうか。今度は砂漠のステージなのね。ここら辺から敵の種類が増えるから気をつけていこう。まあ敵の種類が増えると言っても今回はボスまで飛ばすんですけどね。なんでよ。ま、気にしないで。俺の記憶だと地面を潜ってる感じの敵だったんだけどな。空飛んでますけど。おっかしいな。ゴーレムよりかは小さいけど、強そうね。地面に渦が触れるとヤバそうだね。ゴーレムよりかは止めれるね、動き。大きさに比例するのかしらね。いや痛い痛い、竜巻が痛いけど。目の前で死んじゃった。竜巻が厄介だな。っていうか走ってるのに抜け出せない。あの竜巻俺らよりも足速くね。うげ。タックルされたわね。もう自力の復活ができないからな。万事休すか。さて、あとは感染だ。仲間が突破できれば復活できるのよね。そういうこと。そしてなんだかんだ結構削れてますね。あ、というわけで今回は挑戦失敗、半分以上はいけてたんだな。次回はクリアしたいわね。というわけで今回はこの辺で終わりにします。また別の動画で会いましょう。バイバイ。